皆さんこんばんは。ワイワイニュース山崎です。今日は2021年の6月の1日、火曜日ですね。時間が日本時間の夜9時40分ということで、比較的早めに今日は放送開始できましたということです。今日のメインテーマですけど、このコメント欄にアップしましたように、今の日本での自公政権打倒、本格的な政権交代の中心軸は枝野立憲民主党代表ではなくて市日本共産党委員長だろうと、それのナンバー1ですね。ということで、今日のワイワイニュースライブ通算で3242回というふうになってます。ということで、今日の放送を始めたいと思います。土山純一さん、コンティニューコインとお茶爆10ですね、いつもありがとうございます。 K さん、コンティニューコインですね、よろしくお願いしますと。そして今日の放送の前ですね、みちさんから2つのコメントが入りました。東京都は外国人の安心安全のため事業ごとに500万円の助成金投入、4月1日。東京都の貯金にあたる財政調整基金が底をついていますと、日本経済新聞電子版と。それから砂月さん、東京五輪フランス高級紙が強行開催を批判と、日本人にとって五輪はろうそくの価値もないと、東京スポーツウェブと、こういうことですね。それと和合会館さん、こんばんは、お世話になります、よろしくお願いしますと。フェイスブックにも生中継で転送します。ありがたいですね、よろしくお願いします。ということで、今日の放送を開始します。第1部、私の情報発信活動で今日の配信妨害ということで、昨日月曜日の放送には遮断妨害とかコメント妨害はなかったんですけど、視聴者の方からのコメントで音声妨害、があって、聞き取りにくくなったという方がいらっしゃいましたね。だからおそらく今までも音声妨害というのがあったんですけど、要するに私の声が聞こえなくなるようにですね、いわゆる雑音みたいのをわざと流すという妨害が昨日の放送の中であったみたいですね。そして2つ目はテレビの放送活動ということで、昨日月曜日の放送のメインテーマ、これが今純粋野党が国民に訴えるべきコロナパンデミック緊急対策だと、こういうテーマで昨日はメインテーマをやったんですね。で、昨日の放送のメインテーマの YouTube 向けの表紙ですね、こういうふうに作ってくれました。純粋野党による、純粋野党が国民に訴えるべきコロナ緊急対策ということで、最初4つ掲げたんですね。1つが直ちに東京オリパラ開催を中止せよということから、2つ目が中央銀行日銀から200兆円の緊急融資を直接無担保無利子低手数料で政府そして地方自治体は直接受けるようにせよと、から3つ目が金融経済に 2% の金融商品取引税を一律に課税せよと、
そのことによって、年間200兆円の新たな財源が確保できるんだと。そして、消費税、10% 全廃せよと。この4つなんですね、ということです。でこれをツイキャスと YouTube で配信したということで、現時点での視聴者数ですけど、ツイキャスが132名、 YouTube が32名で合計164名と。から3つ目の情報発信活動、ブログ記事の配信ということで、今朝ですね、昨日のメインテーマのメインテーマをブログ記事化して配信したということです。そして昨日1日5月31日月曜日1日の私のブログサイト杉並からの情報発信ですの訪問者数ですけど510名、ページビューが837と、こういうふうになってます。リクエストしても一切反応ありませんでしたと。フリーズした状態が最後まで続きましたということで、翔さんですかね、翔麗白さん、昨日ですね、ああそうなんだ、フリーズした状態が続いたということですね。からコンティニューコイン2枚ですね、ありがとうございました。そして、今日のメインテーマに移ります。今日のメインテーマ、これか。今日のメインテーマは、今の日本での 自公政権打倒、本格的政権交代の中心軸は枝野立憲民主党代表ではなくて新日本共産党委員長だろうと。このナンバー1ですね。で、私は新日本共産党委員長が勝利を捨てて大道に就く大転換を決断し、立憲民主党内の反枝野派や山本太郎令和新選組や福島みずほ社民党などとともに純粋野党統一党を結成し、政権公約を発表して広く国民に支持を訴えれば、今年秋の総選挙では3000万票を獲得して諸悪の根源自公政権を打倒し、本格的な政権交代が実現できると、そういうふうに確信してますということなんですね。で、今の日本で自公政権打倒、本格的な政権交代を実現する方法はこれ以外ないんだということなんですね。で、その理由1、なぜ日本共産党なのかと、なぜ、枝野立憲民主党代表じゃないではなくて中心軸は C 日本共産党委員長だと。その理由の1、日本共産党は政党助成金を1円ももらってない唯一の政党であり、純粋野党だからだと。 100% 純粋野党だからだと。で、1994年に政党交付金制度が開始されて以来、今までの27年間日本共産党は1円の政党交付金ももらってないと。もしも日本共産党が毎年 10億円の政党交付金をもらっていたとすれば、27年間の総額は270億円になっていたはずだと。これほどの巨大な利権を一貫して拒否してきた日本共産党は、文字通り純粋野党と言ってよいだろうということなんで、で、今年2020年度の政党交付金の見込み額っていうのが日経新聞に載ってたんですけど、自民党は170億2100万円ですよ。現金ですよ、これ。年4回に分けて交付されるんですね。立憲民主党68億8900万円と、公明党30億500万円と、日本維新の会18億1700万円、国民民主党24億円、社民党3億1200万円、NHK から自公区民を守るか1億6600万円、令和新選組1億6000万円と。このような
巨額な税金がですね、黙ってても入るわけですね。そしてその理由の2ということで、枝野代表、福山幹事長、安住国会対策委員長らが率いる今の民主党は純粋野党ではなくて偽装野党、ちょっと待ってください、純粋野党ではなくて偽装野党、自民党別動隊であり、枝野代表には本格的な政権交代などやる気は全くないんだと。政権交代っていうのはただ言葉で言ってるだけで、本格的に政権交代などやる気は一切ないんだということなんですね。で、枝野代表、福山幹事長、安住国会 対策委員長らの立憲党執行部にとって年間68億8000万円の政党交付金が黙っていても支給される野党第一党の方が一番望ましいと。この巨大利権を手放す危険性のある政権交代運動なの決してやんないんだということですね。ちょっとあれだ、ちょっと違ってましたね。古い台本をちょっと読んでしまいまして、その理由の1は、日本共産党は政党助成金を1円ももらってない唯一の政党であり純粋野党だと。これは正しいんですね。で、その理由に、市日本共産党は東京オリパラ即時中止をいち早く表明してたと。で、また先週ですか、 IOC 幹部による日本国民を完全にバカにした発言を厳しく批判した唯一の野党指導者だからだということで、その該当記事を添付したんですね。命より誤認、日本は IOC の植民地かと、市医師幹部発言を批判と、5月27日毎日新聞ということですね。で、この記事、全般だけ読みますけど、共産党の志位和夫委員長は27日の記者会見で、国産オリンピック委員会 IOC 幹部が東京オリンピック・パラリンピック中止に否定的な発言を繰り返しているとして、日本を IOC 帝国の植民地扱いする発言だと強く反発したと。これほどはっきりです、的確なあの批判を即時にする野党指導者というのは彼しかいないんですね。で、その3、その理由3、今の立憲民主党は年間68億8000万円の政党交付金が黙っていても支給される金持ち野党であり、政権交代など決して狙わない偽装野党、自民党別動隊だからだと。枝野代表、福山幹事長、安住国会対策委員長ら立憲民主党の現執行部にとって、国会の場で自民党攻撃のふりをしている現状が一番望ましいんだと。ですから、自公政権だと本格的な政権交代を熱望する全ての日本国民は、自民党別動隊に成り下がった枝野立憲民主党への幻想は断ち切るべきなんだと。その理由4、今の立憲民主党は野田佳彦民主党政権時代、2011年9月から2012年12月に渡辺日本ミャンマー協会会長兼理事長の斡旋で開始し、次の安倍晋三自公政権に引き継いだミャンマー巨大利権にどっぷり使っており、ミャンマー巨大利権を自民党と分け合ってる利権仲間なんだから、利権仲間なんだということなんね。で、参考情報として、ミャンマー利権とは何かということですね。で、読みますと、野田佳彦民主党政権と安倍
新造政権が日本ミャンマー協会渡辺秀夫中央秀夫会長の仲介でミャンマー政府、実際はミャンマー国軍が支配に対して行った総額 3.19 兆円規模の支援投資再建放棄のことと。で、2つあって、1つは野田佳彦民主党政権は2012年の4月にですね、円借款によるミャンマーへの再建約3000億円を放棄したと。で、新たな円借款を出すことを決定したと。で、渡辺ミャンマー協会理事長会長は2012年7月25日に首都ネビ道で行われた金内金国家計画経済開発庁と日本の経済産業省幹部の会談に同席、続いて同年7月26日センタニ・ヨシト とテイン・センイ大統領の会談にも同席したと。1年弱の間に日本は官民で少なくとも180億ドル規模の支援投資再建放棄を行うことを決めたと。さらにティラバとは別の経済特区ダウェイの開発に対し民間で最大32億ドルを融資することも決まったと。これはウィキペディアの抜粋なんですね。で、その利権を引き継いだ安倍前首相はミャンマーに対して5000億円の債務免除と1000億円の ODA を実行したということなんね。これは2013年の1月ですから、彼が政権、内閣を発足したのが前年2012年の12月ですから、翌月にミャンマーへの3000億円の債務を免除したんですね。そして2013年の3月に彼はミャンマーを訪問してんですね。その時に新たに2000億円の債務の免除と1000億円規模の政府開発援助 ODA を訪問時に約束してるんですね、ミャンマー政府に対して。ということで、このミャンマーの巨大利権というのは野田佳彦民主党政権時代に開始し、そして、安倍自公政権に引き継がれ、で現在も菅政権に引き継がれて、でミャンマー日本ミャンマー協会の理事にですね、この2人が入ってるんですね。ですからミャンマー利権に関しては現在の立憲民主党福山幹事長と安住国対委員長が自民党の政治家とともに日本ミャンマー協会の理事に就任しているというのは何なのかという意味はですね、それは民主党政権時代の利権を彼らが引き継いでいると。日本ミャンマー協会というのは巨大利権の分け前分配組織なんですね。ということで、今日のメインテーマのポイントっていうのは、日本での本格的な政権交代を熱望する国民は枝野立憲民主党代表ではなくて日本共産党志位委員長こそが唯一の純粋野党の指導者として登場させるということが重要であるということなんですね。ということで、今日のメインテーマのポイントですね。今日のメインテーマ
今の日本での自公政権だと本格的な政権交代の中心軸は枝野ではなくて市日本共産党委員長だろうと、こういうことなんね。その理由を4つ挙げてるんですね。私は市共産党委員長が勝利を捨てて大の門につく大転換を決断しと、ここが重要なんですね。日本共産党も大勝利を捨てる必要があるんですね。大道につく必要があると。これはナンバー2の方で、何が市委員長にとって大転換すべきなんだという要点に関してはナンバー2で、述べたいと思うんですよね。決断し、立憲民主党内の反枝野派や山本太郎令和新選組や福島みずほ社民党などと純粋野党統一党を結成すると、野党が一本にならないと勝てないんですよ。野党がいくらバラバラたくさん数が集まったとしても総選挙では勝てないんですね。結成し、政権公約を発表して広く国民に支持を訴えれば、今年秋予定の総選挙では3000万票獲得すると。それは2009年の民主党の政権交代の時、3000万票集めたんですね。それは強力な小沢一郎という中心軸がいたからですよね。今年秋の3000万票を獲得して、諸悪の根源自公政権を打倒して本格的な政権交代を実現できると確信してますということなんね。で、今の日本で自公政権だと本格的な政権交代を実現する方法はこれ以外ないんだと、これしかないんですよ。相も変わらず野党がバラバラして、 いくら選挙協力とか野党共闘とか言っても全然力にならないですね。3000万票取れないですね。で、その理由の1、日本共産党は政党助成金を1円ももらってない唯一の政党であり、純粋野党だから中心軸になれるんだということですね。圭さん、衆議院選挙は具体的に9月の19日というラインもあると思いますが、それではあまりにも時間がありませんねと。確かにそうですよね。でもやろうと思えばできるんですよ。決断すれば、勝利を捨てて大道につく決断をしろと。 C さんで、1994年に政党交付金制度が開始されて以来、今までの27年間日本共産党は1円の政党交付金ももらってないと、拒否してるね。やる野党を買収する金だということですよ。で、もしも日本共産党が毎年10億円の政党交付金をもらっていたとすれば、27年間で270億という巨大な資金が得てたはずなんですね。それを拒否したと。これほどの巨額な利権ですよね。一貫して拒否してきた日本共産党は文字通り純粋野党と言えるだろうと
唯一の純粋野党ですよね。日本共産党もっと宣伝した方がいいんですよ、これを。で、政党交付金の見込み額、自民党、立憲民主党、自民党なんか毎年170億円ですよ。諸悪の根源、金権政治の最たるものはこれですよね。そして公明党、日本維新の会、国民民主党、国民民主党なんか24億円ですって。何にもしない。玉木代表、自民党の典型的な別動隊ですよね。そして社民党、 NHK から自国民を守るか1億6千万円です。6600万、令和新選組1億6千万円と。こういう巨額な税金が黙ってても毎年現金で入ってくると、とんでもない制度なんですね。で、その理由に市共産党委員長は東京オリパラ即時中止をいち早く表明し、また IOC 幹部による日本国民を完全に馬鹿にした発言を厳しく批判した唯一の野党指導者だから。非常に的確な批判を素早く行うということですよね。で、その内容に関して、私は該当記事として毎日新聞の5月27日の記事を貼り付けたんですね。からその理由3、今の立憲民主党は年間 68.8 億円の政党交付金が黙ってても支給される金持ち野党なんだと。金持ち野党なんですよ。だから今が一番彼にとって居心地がいいんですよね。彼らにとってね、金持ち野党であり、政権交代など決して狙わない偽装野党、自民党の別動隊に成り下がっちゃったんだと。口先だけ国会内では自民党批判をやってますけど、それは単なるふりをしてるということでしかないんですよね。枝野代表、福山幹事長、安住国対委員長ら現在の立憲民主党執行部にとって国会の場で自民党攻撃のふりをしていると。野党第一党で自民党と対決してんだというふりをしている今の現状が一番望ましいんですよね。だから日本における自公政権を打倒し本格的な政権交代を熱望する全ての国民は自民党別動隊に成り下がった枝野、立憲民主党への幻想を断ち切るべきなんだと。いうことですね。から理由4、今の立憲民主党は野田佳彦民主党政権時代、2011年9月から2012年2月12月に渡辺日本ミャンマー協会会長兼理事長の斡旋で開始し、
次の安倍首相に引き継いだ、ここですよね。引き継いだ引き継いだミャンマー巨大利権にどっぷりと使っており、ミャンマー巨大利権を自民党と分け合っている利権仲間なんだと、そういうことですよ。裏でつながっちゃってるんですよ。国会でいくら自民党を舌鋒鋭く批判追い込んでも裏でつながってるという、いつものパターンですよね。砂月さん、今日のメインテーマをリツイートしてくれましたね。今、今日のメインテーマのポイントをアップしたところですね。で、ミャンマー利権とは何かということで、野田民主党政権時代、これは計212億ドルプラス3000億円約 2.59 兆円、それから安倍政権6000億円がミャンマー渡辺会長の仲介でここまでですかね。ああダメだ、これですね。が仲介でミャンマー政府、ミャンマー国軍が支配対して総額 3.19 兆円規模の支援投資債権放棄をしたこと、これですね。ミャンマー利権とは何かと。砂月さん、コンティニコイン2枚ですね。いつもありがとうございます。それから安倍首相は政権発足直後ですよね、ミャンマーに対して5000億円の債務免除と1000億円の ODA を実行したと。これはもう民主党政権、野田佳彦政権からそっくり引き継いでる証拠ですよね。政権交代して1ヶ月後に5000億円の債務免除と1000億円の ODA を実行したと。そして、3月に、外国訪問の一番最初の国にミャンマーを選んだんですね。そして新たに追加として2000億円の債務免除と1000億円の ODA、 これを約束したと、こういうことをやってるんですね。というのが今日のメインテーマです。ナンバー2が日本共産党 C さん、大転換をしなければダメだよという話をしようと思うんですよね。ということで、第3部、今日の推奨本の朗読はずっとお休みしてんですね。で、第4部ですね、日本と世界の最新情報の新型コロナウイルス感染情報として、最初国内、6月1日今日午後7時半時点での情報ですけど、 NHK ニュース、新型コロナ101名死亡、2643人感染確認と、こういう最新情報です。やはり毎日100名規模で亡くなってるんですね。そして新たな感染者数は意図的に少なくさせられていると。
以前は5000人6000人だったんですけど、今は今日は2500人と2600人と、もう PCR 検査数を意図的に少なくすれば新規感染者数っていうのは当然ながら少なくなるんですよね。これ今日の NHK ニュース読みますね。死者の101名の内訳ですね。大阪21名、北海道16名、愛知12名、兵庫県11名、東京都で7名、埼玉で4名、福岡で4名、広島で3名、京都府で2名、千葉県で2名、山口県で2名、岐阜県で2名、神奈川県で2名、三重県で1名、富山県で1名、岡山県で1名、沖縄県で1名、滋賀県で1名、熊本県で1名、石川県で1名、群馬県で1名、茨城県で1名、長崎県で1名、長野県で1名、静岡県で1名、香川県で1名、合わせて101人の死亡の発表があったということで、累計の死者数が1万3161名と、そして感染者が1日で2643名ということで、累計感染者数が75万98人となったと。で、都道府県別ですけど、対前日比で東京都がプラス471名で16万1400と、大阪府がプラス201で9万9900と。プラス201ってことはありえないですよね、大阪でね。東京都よりも多いはずなんですね。だからこれはもうPCR 検査数を極端に少なくしている証拠でしょう。神奈川がプラス159、6万1600、愛知がプラス305、4万7500、埼玉が114、4万3800、兵庫112、3万9800、北海道多いですね、254、プラス3万8200、千葉63、プラス3万7000、福岡プラス81、3万4000、沖縄多いですね、223プラス1万7200、京都府プラス32で1万5500、広島プラス51で1万739と。そして、日本で一番感染者数が少ないのが鳥取県466プラス1、次に島根県プラス2で542、次に秋田県プラス3で758、福井県1040人プラス0、岩手県プラス6で1448、高知県プラス25で1493、山梨プラス8で1558、徳島県プラス0で1631、富山県プラス14で1883、山形でプラス3で1964と。そして5月30日1日で PCR 検査1万5750、1万ですって。これ日曜日で1万ですよ。だから6万とか5万6万7万平日やってたのが日曜日30日は1万5000になっちゃったということですよね。だから感染者数が少ないということでしょう。そうですよね。1万6000の PCR 検査に対して陽性率が 6% だと700人 ?2643 人ですね、感染。ということは 20% 陽性率。そんなことないですよね。から2つ目が世界の最新情報として5月31日午後7時時点で死者数が世界累計で354万3000人になったと、 AFP 日本語版です。毎日1万人が亡くなってるんですね、全世界で。検査をせず感染者数はごまかせても死者数はごまかせないと。
そういうことでしょうね。毎日100名以上の方が亡くなっているということですから、さすがごまかさないんですね、死者数は。全世界で感染者数が累計で1億7024万人になったと。そして5月30日1日で世界全体で新たに8279名の死亡と41万1389人の新規感染が発表されたと。で、死者の増加幅が最も大きいのはインド3128人、次いでブラジル874名、コロンビア535名と。で、最も被害が大きいや米国ではこれまでに59万4400人が死亡、3325万人が感染したと。次いで被害が大きいのはブラジル、死者が46万1931。から感染者数が1651万5000。以降、インド、死者が32万9100、感染者が2804万7500。メキシコ、死者が22万3500、感染者が241万2800と。これメキシコも大統領が左翼系の反米の大統領ですけど、無能なんですよね、これね。メキシコがずっと感染防止成功してないですよね。そして今日のトピックスでも取り上げますけど、政治家、いわゆる市長選挙とか等々の地方選挙の立候補者がこれまでに88名が暗殺されてるんですね。政治家が意図的に暗殺されていると。もう野放し状態になってるっていうのはメキシコなんですね。結局左派の大統領は無能だってことでしょう。コロナ感染も予防できないと。から国内の麻薬組織による暴力に対してもほとんど力を持てないということですよね。で、英国、死者が12万7700、感染者が448万と。で、人口10万人当たりの死者数が最も多いのはハンガリー308人、次いでチェコ281人、ボスニア・ヘルツェゴビナ281人、マケドニア、北マケドニア260人、ブルガリア254人と。で、今日のトピックスでも取り上げますけど、ペルーがですね、これまでの死者数が違ってたということで、これまでの死者数の倍以上が実際は亡くなってんだということで、人口10万人当たりの死者数が多いのはハンガリーを上回ってペルーになったということなんですね。そして3つ目のグラフ、人口100万人当たりのコロナの死者数の推移ということで、これは毎日このグラフを更新してますけど、100万人当たりですね、一番トップがブラジルで、おそらく明日か明後日からペルーなんですよね。で、日本はこれいつかな、昨日付ですね、31日付で最新ですね。日本は、ジャパンは100万人当たり 102.8 人ということですね。で、インドネシアが 184.9 ですから、それに次ぐと。で、韓国が 38.3、 オーストラリアが 35.7、 チャイナが 3.2。 このチャイナっていうのは、まあ、毎回言ってますけど、完全にインチキ、嘘でしょうね、情報統制されたという、こういうグラフです。5月31日付、日本が102.8 と。そして4番目、これも毎日更新してますけど、日本のコロナワクチン接種率 10.5%、 ようやく2桁になったと。世界190カ国中104位と。これは5月31日更新ですね。そして日本のワクチン、コロナワクチン総接種回数が1321万回になったということですね。
で比較のためにいわゆる先進7カ国 G7 の各国のワクチン接種状況として、英国が 97.3%、 190カ国中9位、ワクチン接種回数が6547万回と、米国が 88.9%、 13位、2億9481万回、カナダ 62.9%、 カナダ頑張ってるんですね、トルドー22位2365万回、ドイツ 60.1%、 23位、4994万回、イタリア 57.2%、 29位、6594万回、フランス 53.6%、 33位、3626と、日本 10.5%、 104位、1321万回で、韓国が 14.6%、 93位、754万回と。こういうことで、相変わらず日本はもう1週も2週も3週も遅れてるということですよね。そして今日のトピックス、新型コロナ変異株の名称、ギリシャ語のアルファベットを使用と、 WHO と。これだと分かんないんですよね、これね。例えばイギリスで見つかった変異種、これをアルファと呼ぶと、南アフリカで見つかった変異種をベータと呼ぶと、でインでブラジルで見つかった変異株はガンマ、インドで最初に見つかった変異株はデルタですって。こんなギリシャのアルファベットを使用しても、いわゆる最初に見つかった国、国名があった方が分かりやすいですよね。英国株とか、それから南アフリカ株とか、インド株とか、あ、ブラジル株、インド株と。で今はベトナムで、英国型とインド型のハイブリッドが登場しちゃってるんですね。ですからこれはどういう意味があるんですよね。 WHO は要するに国名をつけるとその国の国民が差別されるということなんですかね。で2つ目がベトナム新たな変異株を発見と、英国型とインド株のインド型のハイブリッドかと、 CNN ニュースですね。ベトナム保健省は新型コロナウイルスの新たな変異株を発見したと明らかにしたと。感染力がより強いとみられる英国型とインド型の2つが合わさったような変異株と、既存のインド株と英国株の変異株の特徴を持った新たな変異株がベトナムで初めて発見されたということです。から3番目、ペルー、これですね、新型ウイルスの死者数が従来報告の倍にと、データ見直しということで BBC ニュース。南米ペルーで新型コロナウイルスの死者数がこれまで報告されていた人数の2倍以上だと、データの見直しによって明らかになった。これにより人口当たりの死者数が世界最多となったと。で米ジョーンズ・ホプキンス大学の集計によると、同国での死者数はこれまで6万9342人とされてきたが、見直し後には18万764人となったと。でペルーのオレタ・ベルムデス首相は記者会見で、国内外の専門家の助言によって死者数が見直されたと説明、最新の情報を公にする義務があると思ったと話したと。ということですね。で南米ではブラジルの死者が16万人と年より世界一と、一方コロンビアでは8万8200人、ボリビアで1万4000人と報告されていると。で人口当たりの死者数はこれまでハンガリーの10万人当たり約300人が最多だったが、しかし今回の見直しでペルーの人口当たりの死者数は10万人当たり500人以上となったということですね。すごいですねこれね。から4番目、候補者の暗殺、昨年9月以降88人と、メキシコ中間選挙と、先ほどお話した CNN ニュースですね。
メキシコで6月6日に行われる中間選挙を前に各地で政治家や候補者の暗殺が相次いでいると。現地のコンサルティング会社によると、昨年9月以降殺害された政治家や候補者は少なくとも88人に上ると。でこの88人を含めて少なくとも565人が何らかの犯罪の標的にされてきたとということですね。でメキシコ全土でこれほど多くの候補者が殺害されている動機は不明だが、専門家は犯罪組織や勢力争いが絡む可能性を指摘すると。でメキシコの治安問題に詳しい専門家サラザール氏によると、多くの場合は小規模な犯罪組織や大規模な麻薬密売組織が自分たちの支持する候補者を当選させるために気に入らない候補者を標的にしていると思われると。さらに政治家や候補者本人が犯罪組織につながっていることもあると。でメキシコのロベス・オブラドール大統領は3年前に就任して以来、麻薬犯罪組織と全面対決していたそれまでの戦略を転換、麻薬組織にメンバーが加わらないよう長期的な根本原因である貧困問題の取り組みを優先してきたと。だがサラザール氏は候補者が殺害される一因はこの戦略にあると推測と。犯罪組織が実質的に野放し状態になり存在する権利を与えられていると指摘すると。そういうことでしょうね。で政府の対策が不十分な一因は問題の深刻さを認識していないためだという批判もあるということです。で5番目の今日のトピックス、 大坂なおみの全米オープン棄権、ライバルや元選手らが反応ということで、彼女の訴えをこの、世界組織女子テニスの執行部っていうのは、IOL のバッハ会長以下と全く同じような対応をしてるんですね。記者会見を拒否するんだったら罰金だと、1万6000ドルの罰金、そして4大会に対するグランドスラム4大会に対する参加をできなくなるようにするぞという脅かしてるんですね。これとんでもないね、これ。で、ただまあライバルや元選手らが大坂なおみ選手に対する共感を表明してるんですね。元世界ランキング1位のセレーナ・ウィリアムス、とにかくナオミの心情を察するだけだと、だけどのような状態か分かるから彼女を抱きしめてあげたい気持ちと、女子シングルで優勝18回のマルチナ・ナブラチロワ、ナオミのことは本当に悲しいと、彼女が元気になることを心から願っていると、アスリートとして私は自分たちの体をケアするために教えられるが、精神面や感情面は軽視されているかもしれないと、これは記者会見をするしない以上の問題と、幸運を祈っていると、ナオミみんなあなたを応援していると。からジル モレットン会長、フランステニス協会、大坂なおみの危険は残念で悲しいと、お前らがあるだろ危険させたんだろうっていうね。10代の新生コリーガウフ、ハートの絵文字を添えて、くじけないで、あなたの繊細なところも大好きと。これで一番最後のあれですね、 NBA ニューオルリンズベリカンズのスタン・バンガデンヘッドコーチ、テニス界の責任者たちへと、単純に聞きたい、大坂の海が 大会に出場して記者会見に応じないのと、彼女が全くプレーしないのとでは脅威にとってどちらが良いんだろうということですね。から6番目、世界の牛肉価格が高騰と、ステーキ好きな消費者悲鳴、背景に中国の輸入急増と、6月1日付ニューズウィークジャパンの記事ですね。これというのが今日のトピックス、6つありましたね。ということで、トピックスのタイトルだけでもアップしておきます。
新型コロナ、ギリシャ語で、ギリシャ語のアルファベットで表示すると。新型コロナ、私はアルファであり、ベータであると。ピゾマさん。日本の医療従事者の接種率が1回目95%、2回目 65% かテレビでやってましたと。本当かよと。そして2つ目、ベトナム新たな変異株を発見、英国型とインド型のハイブリッドです。どんどん変異株が登場するんですね。感染力、致死力が強くなるんですね、その都度。東京に一服やってる場合かと。ペルー、新型ウイルスの死者数が従来報告の倍と、データ見直しと。そして候補者の暗殺、昨年9月以降88人と、メキシコ中間選挙、これ大統領が無能だからですよ。せっかく左派政権が登場してんのに無能なんですよね。有能無能っていうのは左右関係ないんだよね。結局そのツケは国民が払うことになると。大坂なおみの全仏オープン棄権、ライバルや元選手らの反応、 AFP。 マスコミとか、あるいは国際組織の役員等々は大坂なおみを批判してますけど、ライバルとか選手仲間は同情する声が大きいんですね。から牛肉価格が高騰していると。吉野家の牛丼も値上がりするんじゃないですかね。中国の爆買いみたいですね。背景に中国の輸入急増ということです。そしてきょうの注目情報、都議選で風穴開け、衆議院へと、れいわ新選組活動方針示すと、減税と積極財政掲げ挑むと、長州新聞。これはれいわ新選組の選挙活動をかなり詳しくですね、都議選から、そして今年秋の衆議院選に向けて、れいわ新選組はどのような活動方針を掲げるということをかなり詳しく報告してるんですね。他のマスコミ報道でほとんど令和新選組に関しての報道はないんで、これは非常に貴重な情報源なんですね。政治の無能を生み出す変異株と、そういうことですよね。だから蔓延すればするほど、時間が経てば経つほど変異株の発生が多くなるわけですよね。この記事見てても結局あれだよね、減税と積極財政掲げ挑むっていうんですけど、減税っていうのは消費税を半分にすると、それが野党共闘の最低条件だっていうふうに突きつけてますね。だから積極財政っていうのは国債を発行して1人10万円とか等々の給付金を、休業保障とか個人への特別給付金を国民に与えるべきだということなんですけど、結局彼のあれは従来の枠組みの中で実体経済のことしか彼の頭の中にはないんですね。金融経済という莫大な実体経済の20倍以上の規模の金融経済
が存在し、その金融経済に対して、課税するっていう発想は全然ないんですね。だ一度彼と会って話さないといけないと思うんですけど、結局国債を発行してそれを財源にして積極財政するって言っても喜ぶのは民間銀行なんですよね。そうじゃないですよと。日銀に特別融資させろと。で金融経済に 2% の金融商品取引税を課税しろと。そうすると200兆円の新たな 財源が発生するんだと。それで消費税っていうのはもう全廃だと。半分じゃないですよ、全廃なんですよね。そういうふうに彼は、まあ、今日のメインテーマですけど、その純粋野党の統一党を結成のために彼らが合流するという前提っていうのは、そういう理解を彼は改めないといけないんですね。から今日の重要情報、菅政権が陰性証明掲示で五輪に観客入れる無謀計画と、128万人子ども動員も萩生田文科省がやめろとは言えないという、何なんだというリテラーですね。これは和言会館 Google 今の部分を山本さん太郎さんに届けたいですねという、そういうことですよね。ステーキとワインの組み合わせの食の快楽を知ったらそれはそうなるでしょうねと。はい、和言会館さん見つけましたってことですね。 Google コム、何でしたっけ。あ、そうか、牛肉の高騰ですね。そして令和新選組の非常に詳細な令和新選組の選挙戦略をまとめた記事で、非常に貴重なんですけど、でも山本太郎の言ってる減税とか積極財政の基本的な21年の政党交付金ですね、日経新聞ですよね、これね、そうです、いわゆる彼の基本的な実体経済しか頭の中ないからこういうふうになっちゃうんですね。自民党と結局同じなんですよね、これね。ということと、それから最後に今日の注目情報で、陰性証明書を出させて五輪に観客を入れると、こういうことを彼らは強行しようとしているということですね。何でもありだね。ということで、時間が1時間4分16秒ですね。12名様、全体で52名様、コメントが55件ということです。そして、皆さんからのコメントを読みますね。だいたい読んだのかな、そんな感じですよね。そして最後に、そうですね、いつも砂月さんが
アップしてくれてます、メッセージですね、4つ、これを読んで終わりにしたいと思います。初めてご覧の方へということで、山崎氏のキャスは一言一行コメントが石田原氏行為があってから禁止と。このキャスの目的は情報の拡散共有、ご賛同ならツイッター連携で拡散共有お願いしますと。初めてご覧の方へに、このキャスは土日を除きウィークデーで祝日を含み毎日放送、水曜日は英語、各週で英語がフランス語と日本語の2カ国で放送してますと。過去動画は YouTube でご覧になりますと。山崎康彦 YouTube URL と。そしてコメントされる方へ、コメントの責任はコメント主にあり、キャス主は一切の責任は負いませんと。非のないコメントを理由にキャス主に責任を転嫁することは固くお断りしますと。で最後にリツイート計算、コメントされる方に枠の左下にある枠にチェックを入れてご自分のツイッターにも投稿できますと。またアットマークをクリックするとアットマークシャトー線が挿入されます。そういうことですね。ということで今日火曜日の放送はこれで、終わりです。配信妨害、遮断妨害とかコメント妨害はなかったですね。音声妨害っていうのもなかったんじゃないですかね。そうですね。砂月院さん、破綻した高橋陽一氏の MMT 理論から早く脱却してほしい山本太郎氏、植草さんの平和と共生に戻ってほしいと、元の、そういうことですよね。だから彼は途中まで終わったんですけど、都知事選にあの野党統一戦線を壊して独自立候補して、しちゃったというとこからおかしくなっちゃったんですね、彼ね。そして MMT 理論に乗っかって、今でも MMT 理論に乗っかって、積極財政論をしてるわけですよね。だから そこは違うんだと。実体経済ではなくて金融経済こそ課税しなくちゃいけないんだということを彼は知るべきなんですよね。ということで今日の放送はこれで終わりです。たくさんのコメントとたくさんのコンティニューコインとたくさんのギフトいただきましてありがとうございました。明日水曜日ですんで、英日語放送をする予定です。9時半までには放送開始できると思いますんで、よろしければまた合流してくださいということで、お疲れ様でした。現在、日本時間の10時47分、早かったですね。今日は9時半に放送開始できましたんで、よかったですね。 K さん、お疲れ様でした。今日はとてもよく聞けましたという、そうですね、妨害がなかったということですね。ということで、砂月さん、お疲れ様でした。皆さん、お疲れ様でした。また明日よろしければまた合流してくださいということで終わります。